飛行機のタイヤは時速 300km で着地しても破裂しないよう、窒素ガスが充填されている。最新の航空機には自動着陸機能があり、視界ゼロの状況でも着陸できることがある。飛行中の機内の湿度は砂漠よりも低く、平均で 10% から 20% しかない。パイロットと副操縦士は同じ機内食を食べることが禁止されていることが多い。飛行機のトイレは真空吸引式で、用を足すと秒速約 160km の勢いで吸い込まれている。